写真拡大。中日1-0の4広島、25日、名古屋ドーム。広島が逆転負けを喫した。先発のクヌリャ・レン投手、27が5回途中6失点 KO。 4番手で登板した山郷敦史香奈投手、22が4失点と投手陣が崩壊した。今季5度目の2桁失点で3位転落となったが、巨人とのゲーム差は6月5日のまま。27日からは東京ドームで直接対決3連戦に臨む。緒方浩一監督、50は、総力戦で逆転優勝へ望みをつなぐ決意を示した。緒方監督は、アスへと続く通路を、言葉を探しながら歩いた。クヌリが4回23、6安打6失点と炎上。打線が追い上げを見せる中で、その後に起用した救援陣も東海の流れを食い止められなかった。巨人の背中を追う8月最終盤で、下位チームに今季5度目の2桁失点で逆転負け。痛いカード負け越しで一夜にして3位に後退した。クヌリは調子があんまりだった。2-1の4回。2者連続四球から走者を貯めると、阿部に左中間フェンス直撃の2点的自塁打を浴びて逆転を許す。さらに大野翔の中岸でもう1点を失った。5回は西から連打を浴びて降板。変わった投内が、再び阿部に2点的自打を打たれてリードを広げられた。連続四球は技術がないだけ。チームに勝ちをつけられず申し訳ない。厳しい表情を浮かべながら、クヌリは唇を噛んだ。7回の攻撃で2得点。4-6と2点差に迫った直後に登板した山郷は、兄弟の死球後、福田に左翼ポール直撃のツーランを被弾した。1点差、または同点なら、ベンチは勝ちパターンの投手を起用する方針だったという。追い上げムードが出始めた中で、結果的にこの采配は裏目に出た。巨人の優勝マジックは20のまま。6.5 ゲーム差で、27日から東京ドームでの直接対決に臨む。1敗でもすれば、逆転優勝の可能性はさらに低くなる。ただしが、日でも3連勝が求められる。総動員で、みんなで戦っていく。指揮官は、バスに乗り込む前、力を込めた。2試合連続でコンディションを整えるため、欠場した菊池涼については、大事を取った。来週からは大丈夫でしょうと、先発復帰させる予定。さらに攻撃の起爆剤として昇格させた長野も、スタメンも含めてと起用を示唆した。ゲーム差や残り試合数などの数字を見れば厳しい現状に変わりない。それでもファイティングポーズを取り続ける。諦めたらそこで終わり。緒方監督は、どんな状況でも選手を信じてグラウンドに送り出す。